クライナ、ゼレンスキー大統領の出身地ドニプロペトロウシク州で夜間にミサイル攻撃があり、5階建てのアパートで火災が発生しました。11人の死亡が確認されています。ドニプロペトロウシク州クリビーリフの市長は13日、ロシア軍のミサイル攻撃で10人が死亡し28人が負傷したと発表しました。その後、救助隊員が瓦礫の下からさらに1人の遺体を見つけたため、死者は11人になったということです。またウクライナ軍参謀本部は、ロシア軍が一晩で14発のミサイル攻撃を行ったと明らかにし、うち10発を撃墜したと主張しました。クリビーリフ出身のゼレンスキー大統領も犠牲者に哀悼の意を示し、ロシアの殺戮者は普通の町や民間人への攻撃を続けているとロシアを非難しました。